オープニング、変わりゆく退職の地図、背景音楽、落ち着いたが緊張感のあるピアノ、語り手、産業化が進んだ後、私たちが目指す大きな目標は、経済自由と安定した退職生活です。世紀後半から世紀、そして今に至るまで、投資理論は一つの確かなコンパスを示してきました。その代表例が、初期資産の 4% を毎年引き出せば元本を保ちつつ永遠に暮らせるという 4% ルールです。しかし、変動が大きくなった経済状況、伸び続ける平均寿命、そして低金利環境といった新たな条件下で、昔の公式はまだ通用するでしょうか。本脚本では、退職後の資産配分を科学と心理の両面から見つめ直し、崩れつつある古いルールと新たに求められる持続可能な戦略を探ります。神話の誕生とひび割れ、4% ルールの歴史と現在、映像転換、年代の安定成長グラフから年代以降の激しい上下へと変わるモーション、語り手、かつては退職資金計画の黄金率と呼ばれた 4% ルールは、ビル・ベンゲン氏が提案し、多くの退職者に心理的安心感を与えました。長年にわたり、退職数学の基本常識として広く受け入れられてきました。しかし、時間は流れ、ウェード、タウ氏など著名な財務専門家が警鐘を鳴らし始めました。4% ルールはもはや安全ではない、という分析が次々と発表され、4% ルールは崩壊した、という主張さえ出てきました。なぜなら、過去のデータが未来を保証できないからです。高齢化に伴う長い退職期間と市場の変動性増大は、単なる算術的引き出し率以上のリスクを抱えています。今こそ、退職数学の根本的変化を直視すべき時です。市場の整理を読む目、テクニカル分析と期間の流れ、映像転換、株価チャート、キャンドルスティック、供給、需要ゾーンを示す取引画面、語り手、退職後の資産を守り、増やすためには、マクロな退職戦略だけでなく、ミクロな市場分析力も必要です。金融市場は人間の心理が凝縮された場であり、そこにはフラクタル構造のような自己相似性が隠れています。短期、スイング、長期のどの投資でも使える、4等分取引法や20日移動平均線を利用したトレンド取引は、一見シンプルですが実践で非常に有効です。さらに重要なのは、機関投資家が動く、供給と需要の領域を理解することです。非線と陰線の意味、出来高と価格の関係、そして一目均衡表といった高度な指標を通じて、市場の微細な流れを読み取る能力は、個人資産を守る最前線となります。AI 技術の進化により、ディープラーニングや自然言語処理といったモデルが複雑なチャートパターンや膨大な市場データを瞬時に解析できる時代です。しかし、最終的な意思決定とリスク管理の責任は依然として人間にあります。技術はあくまで道具であり、その使い方こそが資産配分の革新です。新しい枠組み、柔軟性と多様化、映像転換、株式、債券、不動産、金、現金といったさまざまな資産クラスがバランスを保つ図、語り手。では、4%、ルールが崩れた場所に何を置くべきでしょうか。答えは、柔軟性と多様化にあります。まず第一に、動的引き出し戦略です。市場が好調な時は 4% 以上。逆に不調な時は 3% 以下に引き出し率を調整し、元本が尽きるリスクを減らします。第2に、資産配分の高度化です。従来の株式と債券の6対4比率を超えて、代替資産やグローバル分散投資を取り入れ、各資産間の相関を下げます。第3に、法務、税務の最適化です。配偶者を雇用した際の人件費認定、実質課税の原則、改正された法令の訴求適用などを正確に把握することで、純利益を高める道が開けます。形式的な給与支払いではなく、
実際の労働関係を証明することで税務リスクを防ぐことも重要な資産防衛策です。経済自由への実践マインドセット、映像転換、穏やかな老後を楽しむシニアと、デジタル機器で資産管理を行う姿が交差。語り手、経済自由は単なる数字のゲームではありません。予測できない未来に備える姿勢であり、絶えず学び適応し続けるプロセスです。ミャンマーの政治混乱が示すように、外部環境はいつでも劇的に変わり得ます。同様に金融市場も永遠に上昇し続けるわけでも、下降し続けるわけでもありません。過去の失敗を振り返り、現在のデータを冷静に分析し、将来のシナリオを準備すること、これこそが真の退職資産配分の理論実態です。自動化ツールで膨大な金融情報を要約し要点を抽出するように、私たちの脳も市場の騒音の中から本質を見つけ出す訓練が必要です。クローズ、不確実性の中の決定論。背景音楽、希望に満ちた壮大なオーケストラが徐々に高揚。語り手、古い 4%、ルールという地図はしまっておきましょう。その代わりに、リアルタイムで変わる市場の地図と柔軟なコンパスを手に入れるべきです。ウェイド、パウの警告は恐怖ではなくチャンスです。既存の感性を捨て、新しい財務モデルを設計する好機です。テクニカル分析の鋭い目、マクロな資産配分の広い視野、そして法務、税務の綿密なチェック、このすべてが結びついたとき、私たちは産業開口の混沌を超え、真の持続可能な退職と経済自由へと到達できます。変化は怖いものですが、準備したものへの最大の贈り物です。あなたの退職資産配分戦略は、今ここから再スタートです。画面フェードアウト。本内容は一般的な情報提供を目的としています。具体的な投資判断や法的判断については、必ず公認のファイナンシャルプランナー、税理士、弁護士など専門家にご相談ください。不確かな時代に、単純なやり方だけで生き残るのはとても難しいことです。例えば、資産を4つに分けて運用するという単純な戦略だけでは、今の激しい変化には対応できません。お金の仕組みは複雑に重なり合っており、単なるテクニックよりも深い視点が必要になります。だからこそ、人は再び古典や人文学に目を向けています。チェーホフのような文学の世界に触れることで、心の安定を取り戻し、本当の価値を見極める力を養おうとしているのです。一方で、世の中には非常に現実で複雑なルールがあふれています。法律の世界では、お金の貸し借りをめぐる厳しい決まりがあります。例えば、利息には上限があり、それを超えて請求することはできません。また、貸したお金を単なる投資だったと言い張られると、回収が難しくなるリスクもあります。裁判になれば、遅延損害金という形で利息がつきますが、そこには法律で決められた上限があるのです。国の経済や政治の仕組みも場所によって全く異なります。ブルネイは石油や天然ガスという豊かな資源に頼って生きてきました。2030年までに中所得国を目指していますが、絶対君主制という仕組みのため権力が一部に集中しています。親族による政治や腐敗といった問題が国の発展を妨げている側面もあります。対してベトナムは、研究開発に力を入れる企業に対して税金を安くするなどの支援を行い、国を盛り上げようとしています。また、企業の価値を測るという難しい課題もあります。建物や機械のような目に見える資産とは違い、ブランド力や技術力といった目に見えない資産をどう評価するか、これは非常に困難です。ロイヤリティの手法や、将来にどれだけ稼げるかという予測、あるいはオプション価格という考え方を使って慎重に計算されます。リスクとリターンの関係を分析し、市場の状況に合わせて価値を導き出す作業は、まるで精密なパズルのようです。さらに、私たちは社会の根本にある考え方についても考える必要があります。ジョン・ロックは、人間には生まれながらにして自由や財産を持つ権利があると考えました。人々が互いの権利を守るために社会契約を結んだというのが彼の考えです。
また、ジョン・ロールズは正義について考え、誰もが平等に基本的な自由を享受できる社会を目指しました。そして、最も不遇な状況にある人々が最大の利益を得られるようにすべきだという正義論を唱えました。こうした哲学的視点は、孟子の教えにも通じます。人間が持つ強い心や、正しい道を進むことの大切さ、複雑な法律や経済の理論がある一方で、人間としての根本的な在り方を問う知恵が、今も私たちに必要とされています。お金の投資について考えてみましょう。投資で大切なのは、リスクとリターンのバランスです。リスクを減らすためには、いろいろな場所に分けて投資する分散投資が有効です。将来に価値を計算する方法には、ディスカウント、キャッシュ、フローという手法があります。これは将来得られるお金を今の価値に直して計算するやり方です。また、結果がどう変わるかを確認する感度分析や、何度もシミュレーションを繰り返すモンテカルロ法、そしていくつかの場面を想定するシナリオ分析などが使われます。新しくできた会社の価値を決めるには、類似企業の倍率を使うマルチプル法や、ベンチャーキャピタルが使う VC 法、そしてその会社が狙える市場の最大規模を調べる TAM 分析などが使われます。さらに、株式のリスクプレミアムや、市場の動きにどれくらい影響を受けるかを示すベータという指標も重要です。これには、借金の有無を考慮したレバードとアンレバードという考え方があります。次に、考え方や哲学についてお話しします。ジョン・ロックは、人間には生まれながらにして生命、自由、そして財産という自然権があると考えました。人々は社会契約を結んで国を作り、権力を立法、執行、司法の3つに分けるべきだと説きました。この考えは、アメリカの独立宣言や憲法に大きな影響を与えました。ジョン・ロールズは、正義論という考え方を唱えました。基本的な自由を大切にし、特に不遇な状況にある人の利益を最大にする格差原理や、誰もが平等にチャンスを持つ機会の平等について説きました。また、孟子は、徳による政治や、能力のある人がリーダーとなる実力主義による統治を大切にしました。法律の話では、お金の貸し借りと利息についてです。貸したお金を返してもらうための裁判や、利息の上限が年に 10% であること、そしてそれが単なる貸付なのか投資なのかを区別することが重要になります。世界に目を向けると、ブルネイは石油に頼った経済で、絶対君主制による統治が行われており、親族が権力を持つ傾向があります。一方でベトナムは、研究開発や投資を後押しする仕組みを整えています。最後に、目に見えない資産の価値をどう測るかという話です。ここでも先ほどのディスカウント、キャッシュ、フローやマルチプル法、リスクとリターンの考え方が使われます。司法権については明確に位置づけられていないが、後世の三権分立に影響を与えました。宗教、政治自由の分離について、国家は宗教信念に介入すべきではないとロックは、寛容の手紙で主張しました。この考えは独立宣言やフランス革命の思想根源にもなりました。次に20世紀の哲学者ジョン・ロールズの主要思想を見ていきましょう。ロールズはロックの自由の伝統を受け継ぎつつ、功利主義への批判として、正義論を表しました。功利主義は社会全体の幸福を最大化することを重視しますが、ロールズは個人の尊厳と基本自由が効率性よりも優先されると強調しました。ロールズは公平な社会のルールを導き出すための思考実験を提案しました。原初状態と無知のベールと呼ばれるこの実験では、自分が将来どんな地位に生まれるか、どんな才能を持っているか、お金持ちか貧しいか、すべてを知らない状態で社会のルールを決めるとしたら、どういうルールが公平だと思うか、と問いかけました。この条件下で合理的な人々が合意する原理こそが、正義であるとロールズは考えました。彼が導き出した正義の二原理には、厳密な優先順位があります。第一原理は、平等な基本自由の原理です。すべての人は、
他の人の自由と両立する範囲で、最も広範な基本自由を平等に享受できる権利を持つとされます。具体的には投票権、思想の自由、良心の自由、身体の自由、財産権、公正な裁判を受ける権利などが含まれます。これらの自由は、経済的利益や社会全体の福利のためにさえも侵されてはならない、守るべき領域なのです。第二原理は、社会、経済不平等の調整原理です。不平等が存在してよいのは、2つの条件を満たす場合だけです。1つ目は、機会の公正な平等で、教育や文化背景、社会的境遇に関係なく、誰もが平等にキャリアを追求できる機会が保障されなければなりません。2つ目は、佐藤原理で、不平等が存在する場合は、社会の中で最も恵まれない立場の人々の利益を最大にする場合にのみ許容されます。この2原理の優先順位は明確で、自由の原理が最も優先され、次に、機会の公正な平等、最後に、佐藤原理が来ます。つまり、経済的効率を上げるために自由を制限したり、機会の平等を犠牲にして富の再分配を言ったりすることは許されません。ロックとロールズの思想の現代的意義を見ていきましょう。ロックの思想は、アメリカ独立宣言やフランス革命の理論根拠となり、現代の自由主義民主主義や権力分立、個人の権利を保護する制度の枠組みを形成し、資本主義経済の基礎にも影響を与えました。一方、ロールズの思想は、現代の政治哲学や社会正義論の基盤となり、福祉国家や社会民主主義の政策、人権概念に深く影響を与え、公正な社会の構造を提示することで、自由と平等のバランスをどう取るかという議論に重要な指針を提供しています。2つの思想の共通点と違いを整理すると、自然権についてはロックは生命、自由、財産の3つを重視し、ロールズは政治、思想、財産の基本自由をより広く捉えました。政府の目的については、ロックは個人の権利保護、ロールズは社会の公正と公平の実現を目指します。財産の扱い方は、ロックは労働によって得られたものは所有権が発生すると主張し、ロールズは所有権にも制限を設け、社会の公平性を考慮すべきと説きました。経済的平等については、ロックは限定的介入しか認めず、ロールズは佐藤原理に基づき、最も恵まれない人の利益になる場合だけ不平等を許容します。権力分立については、ロックが基本的枠組みを提案したのに対し、ロールズは社会正義の視点から再解釈しました。結論として、ジョン・ロックは個人の自由と権利を強調し、現代民主主義の基礎を築きました。ジョン・ロールズは、ロックの思想を現代社会の公正性の視点で再構築し、社会不平等の解消と個人の尊厳の保護を重視しました。両者は、自由主義と社会正義の2つの側面を支える思想枠組みであり、現代の政治、経済、社会の議論において常に重要な位置を占めています。補足として、元のドラフトに含まれていた関連性の薄い断片情報も触れておきます。アダム・スミスは、国富論によって経済学を独立した科学として確立しました。オランダの歴史では、東インド会社の設立や金融システムの革新、黄金時代の到来が挙げられます。アメリカの政治構造については、三権分立や選挙人団、エリート政治に関する言及がありました。また、ソローについては、簡素な生活と富の蓄積への懐疑に関する記述が見られました。人間の基本的な尊厳と、自分らしく生きるための基盤となる自由は、他のどんな価値よりも優先されるべきものです。だから、人の自由を制限したり、特定のグループの財産権を奪ったりすることは、ロールズの正義論では決して認められません。第二の原理は、社会の中の経済的格差をどう考えるかという点です。まず一つ目の、公正な機会均等原理があります。社会、経済的な不平等は、すべての人に開かれている仕事や地位に伴うものでなければなりません。つまり、
誰もが同じ公平な機会を持てるべきで、その結果として生まれる不平等はある程度正当化される可能性があります。例えば、同じ会社の採用試験を受けるとき、学歴や家柄にかかわらず、全員が同等に審査される機会があることが大切です。そうした土台があれば、能力や努力の違いによって生まれる所得の差は仕方がないと考えられます。2つ目の格差原理は、より弱い立場の人たちに焦点を当てた考え方です。社会、経済的な不平等は、社会の中で最も苦しい立場にある人々の状況を改善する場合にだけ許されます。この原則こそが、経済的効率を高めつつ、社会の公正さも同時に叶えようとしたロールズの試みの核心です。つまり、金持ちと貧乏人の差が広がったとしても、その差が最も貧しい人たちの生活を良くする方向に働くならば、その不平等は許されるということです。こうした2つの原理は、一人一人の自由を最大限に尊重しながら、社会の中で互いに助け合い、弱い立場の人たちにも配慮する制度を作ることを目指しています。ロールズが表した正義論は、出版されてから今に至るまで、現代のリベラルな政治思想、社会保障の政策、そして世界中の人権の考え方に至るまで、非常に広い分野に深い影響を与え続けています。それ以前の議論では、政府が何もしない放任主義だと、金持ちと貧乏人の差がどんどん広がってしまう。反対に、政府が関与しすぎると、個人の自由が侵されてしまう。この2つの意見が真っ向から対立していましたが、ロールズの理論は、公正としての正義という新しい物差しを提示しました。この考え方のおかげで、個人の自由を守りながら、生まれや育った環境によって偶然生まれる不公平を正し、社会の中で最も苦しい立場の人たちの利益を最大限に高める、バランスの取れた制度を作れる可能性が示されました。特に、社会の中で弱い立場の人たちへの配慮を正義の根本に置いた格差原理は、社会保障の充実した国家の考え方や、金持ちから税金を集めて貧しい人たちに分配する政策の道徳的理由付けとして、現代社会の富の不平等の問題や、社会保障制度の議論の中で、常に参考にされている視点となっています。1980年代の金融界では、利益を追い求めるあまり倫理的問題や市場の不安定を招くことがありました。当時、革新的な手法で巨額の利益を上げたものの、倫理的ルールを破って没落したマイケル・ミルケンという人物の話は、その典型的な例です。現代の金融市場では、こうした過去の教訓を生かし、健全な市場環境を維持することが不可欠です。近年、AI や機械学習の技術が進んだことで、財務データだけでなく、企業の社会的責任に関する情報など、様々なデータを分析できるようになりました。これにより、企業の将来のキャッシュフローを予測したり、類似企業を選んだりする精度が大幅に向上しています。また、自然言語処理という技術を使って、企業が公開する書類からリスク要因や成長のチャンスを自動的に抽出することも可能になりました。さらに、リアルタイムで市場の株価と企業の本来の価値の差を検出するツールも進化し、投資のチャンスを見つける手助けをしています。最近では、企業を評価する際に環境、社会、ガバナンス、つまり ESG と呼ばれる非財務情報を重要視する動きが広がっています。これは、企業の社会的責任や倫理的側面が、長期的な価値創造に大きな役割を果たすと認識されているからです。気候変動への対策、従業員の満足度、個人情報の管理方法など、こうした要素が企業の評価モデルに組み込まれるようになっています。人の健康に関する行動には、思い込みや社会的圧力が影響することがあります。行動経済学の研究では、小さなご褒美、つまり、ナッジと呼ばれる仕掛けだけで、人の行動を大きく変える可能性が示されています。例えば、インドでの実証研究では、移動式のワクチン接種会場で報酬を提供したところ、接種率が大幅に上がりました。
寄生虫を駆除する普及活動でも、無料で薬を配ったり、集団で接種するキャンペーンを行ったりすることが効果です。世界銀行や国連の機関では、こうした行動経済学の知見を政策に生かすための専門部署を設けています。開発途上国での貧困緩和や、社会の中で全ての人が参加できるようにするために、行動の特性に基づいた施策が行われています。特にケニアやインドでは、税収を増やしたり、公衆衛生を改善したりする具体的な取り組みが進んでいます。こうした動きを通じて、技術革新と倫理的判断のバランス、非財務情報の重要性、行動経済学の応用が、持続可能な繁栄と社会課題の解決に貢献する可能性が強調されています。